では改めてこの全国旅行支援について見ていきます。この制度ですが、新型コロナの影響で落ち込んだ観光業を支援しようと去年10月に始まりました。で、今日再開したこの全国旅行支援は先月までのものと比べて割引率などが大きく変化しています。で、これまでは割引率が 40% でしたが、今回は 20% に引き下げられています。そのため補助額は宿泊と交通機関での移動がセットになった旅行商品は1人1泊あたり上限が5,000円、そしてその他は上限が3,000円となっています。また土産物店などで使えるこのクーポンですね、これは1人平日は2,000円、そして休日は1,000円です。で、気になるのが実施期間だと思うんですが、その実施期間はこちら、今日から今年3月30日の宿泊分までとなっていまして、3回目のワクチン接種を証明する書類または PCR 検査などの陰性結果が必要となります。旅行関係者も新型コロナの影響で厳しい営業が強いられてきましたから、この全国旅行支援が回復への後押しへなるといいなと思います。